皆様こんにちは。いつもご視聴ありがとうございます。私のですね、布団の下でいつも眠っているこの時計なんですけれども、ちょっとこれを紹介したいと思います。これヤフオクで落としたんですけれども、3万円ぐらいだったと思うんですよね。ユニバーサルジュネーブって書いてあるんですけども、まあ見ての通り明らかにリダンですね。リダン文字盤をこう自分で勝手に変えているという書き換えたというね、ものです。それでですね、夜光も、トリチウムでも何でもないので最近なんか作ったものだと思います。でこれ銀座の時計屋で見てもらった時に、こういうのをドイツで作ってるっていうんですよね。ドイツでこんなの作るのかなと思って、ちょっとどうなんだろうと思ってるんですけれども、ちょっと今ねこれちょっと壊れちゃって動かないんで、また動いたらちょっと動画に出してみようかなと思うんですけれども、ご覧の通りですね、ベゼルがステップベゼルになってるんですね。マニアの、喜ぶステップベゼルですね。それからですね、このケースなんですけれども、このケースですね、ステンレスかと思ったらですね、ここをちょっと磨いてみたらですね、黄色っぽいのが出てきたんですね。明らかに真鍮ですね。でそれからですね、裏がですね、スケルトンになってるわけなんですけれども、仕上げがね、おかしいですよね、ユニバーサルジュネーブにしては。でムーブメントが262って書いてありまして、非常にレアなムーブメントなんですけれども、でもどっかで手に入れて作ったのかなと思っています。新規でこれ起こすと大変コストがかかると思いますんで、でこのなんていうんですか、テンプがでかくてこの重りがついてるやつ、ロービートですね、これが私ちょっと気に入ってるところなんですね。ここら辺がちょっと気に入ってて、なかなか手放さないっていうところがありまして、これ直そうかなと思ってます。いくらで直してもらえるかわからないですけれども、雰囲気はいいんですよね、非常に。出どころがよく分かんなくて、ユニバーサルジュニア、これもね、リダンだと思いますので、ちょっと怪しいですね。テンプがね、ゆっくりロービートで動いてくれて、結構な精度が出てるので、まあ2万円ぐらいまでなら、オーバーホールしてもいいかなと思ってます。今度給付金が10万円出ますし、その辺ちょっと狙ってやっていきたいかなと思っております。私の枕元のね、布団の下でね、いつも眠ってるものなんですよね。これね、最初からこういう形で、ヤフオクに売られていたわけなんですけれども、それでちょっと落としてみて、マニアの方が喜ぶような形に作って、売られてたんで、ちょっと
まあ乗っかっちゃって、買ってみました。まあ、こんなものを持ってまして、ちょっと今ちょっとつけてみますけれども、感じですね。K は36ミリです、ね。なんか雰囲気がね、すごくいいんで、まあ、騙されたと思って使っていこうかなと思ってる時計です。こんな時計を1本持ってますね。あの出どころがわからないのが、ね。これだけですね、なんか怪しいやつって、私が持ってるやつは、ね。ちょっとこんなものを紹介してみました。今日はこの辺で失礼いたします。ご視聴ありがとうございました。